んにちは、郷原彩乃です。踊る体を分解してみるシリーズ第2弾、レンジ師とおたげです。レンジ師という歌舞伎のレンジ師というと、赤や白の髪の毛を長い髪の毛をぐるぐると回しているのがイメージに上がりやすいかと思うんですが、先日歌舞伎を実際に見に行ってみた時に、レンジ師の時に、体幹の側屈がすごく効いてるなという印象がありました。体幹の側屈というのが体をこう横に倒す動きなんですけれども、このまま腰をこう曲げなくても、股関節の外転という動きでずらしていっても体は横に倒れますし、動きは小さくなりますが、背中の上の方だけでこう倒していっても横に倒れるという動きは、することができます。ただ今やりたいのが、肋骨が骨盤に寄ってくるような倒れ方をしたいです。腹筋でもこう近づけていくことはできますし、今、セルフケアしていくのは腰痛なども起きやすい腰包茎筋を、ケアしていきたいと思います。肋骨の下から骨盤の方に向かっている、筋肉なんですけれども、そのあたり触れていただいて、膝を軽く緩めていただいて、触れている腰の筋肉が柔らかくなるところを探して呼吸を何度かしていただいて、膝を外にパタパタ揺らして揺れを届けていきます。これを何度か繰り返していただくと、ぐーっと倒すとやってない側に比べて腰がふにゃっと曲がりやすくなっていると思います。腰から下が安定していて、今のように肋骨が自由に動いているという動きの、おたげも共通するものがあるなと思いまして、おたげと、歌舞伎のレンジ師を合わせて踊ってみようと思います。腰の動きを、注目してみていただけるといいかなと思います。レンジ師とおたげを踊ってみました。途中カツラがかなりずれそうで押さえながら踏ん張りました。肋骨が骨盤に寄っていく動きは、見ていただけたでしょうか。で、さっきの体幹を側屈させる動きの時に、背中の上の方だったりとか股関節でも横には倒れられますよっていう風に言ったんですけれども、腰がこの、肋骨が骨盤に寄る動きっていうのは本来できるはずの動きなので、ここができないと、背中の真ん中の方だったりとか股関節周りが、痛くなってくる原因にもなります。もちろん腰包茎筋自体も腰痛が起きやすいところなので、セルフケア参考にしてみてください。じゃあまた、踊るシリーズとセルフケアの体の解説シリーズ続けますので、また見てください。ありがとうございました。